昭和生まれのジジイなんていらん。首ね。会社の創業以来、今まで何十年も会社に尽くしてきた俺に対し、年下上司が笑っていった。突然の言葉に驚き、俺は抗議の声を上げるが、そんなのどこ吹く風といった様子で受け流される。しかも高卒の低学歴じゃん。今時、大学くらいは卒業しておいてもらわないと。あんたの後任には、有名大卒の若手をつけるから、高卒のジジイはさっさとやめて。俺の業績を見ようともしないで、会社から追い出そうとする。そんな上司にも、そしてそんな人間を役職につけている会社にも、我慢の限界に達する。年寄りをクビにして、一流の大学を出た若手を入れた方が、会社のためじゃん。これからはどんどん老害は追い出していこうと思うんだよね。それはいい案ですね。それでは私は辞めます。上司の案に乗った俺は、デスクの引き出しから退職届を取り出し、その場に叩きつけた。俺の名前は山本浩一。今年で57歳になる。どこにでもいるおじさんサラリーマンだ。妻と息子と娘の4人で暮らしており、大きくなった子供たちとも良好な関係で、平凡ながら楽しい日々を送っている。俺の長所は手先が器用という点。昔から何かしらを作るのが好きで、小さい頃から精密なプラモデルをきれいに完成させ、周囲の大人たちから褒められたものだ。そんな俺は幼い頃からロボット作りに興味を持っていて、高校時代から独学でプログラミングを学び、その知識を活用してロボットを作っていた。失敗することも多いが、自分が作ったものが動くようになるのは本当に面白い。もっと本格的にロボットを作るための技術を身につけたい。そう思っていた俺は大学の工学部に進学し、ロボット作りの技術を学ぶつもりでいた。ところが、高校生の時に事情が変わった。浩一、すまん。もともと父親は会社を経営していたが、そこまで業績は良くなかった。そんな父親の会社が倒産してしまったのだ。大学進学には多額の費用がかかってしまう。このタイミングで父親が失業してしまったことで、俺が大学進学できるような状態ではなくなってしまった。大丈夫だよ。俺が頑張るから。会社が倒産し、失意のどん底にいる父親に大学に行きたいなんて言えなかった。大学に進学する選択肢を断たれた俺は、高校在学中からアルバイトを始めた。もちろん、自分のお小遣いを貯めるためのバイトではなく、家族のため。俺の下には弟と妹がおり、まだどちらも学生。俺が頑張らなければ、とてもじゃないが、家族で生きていけるような状況ではなかった。一つのアルバイトでは、到底家族を養えるような金額はもらえない。高校を卒業した俺は、早朝から夜中まで複数のアルバイトをし、家族を支えていた。毎日寝る時間は4時間から5時間程度。丸1日休みの日はほとんどない。若いからなんとかなっていたものの、なかなか過酷な生活を送っていたと今振り返ると思う。そんな毎日仕事に追われ、忙しい俺だったが、ロボットを作りたいという気持ちは止められなかった。少しの空き時間にコツコツとロボットを製作し、
社会人向けのロボットコンテストに参加することにしたのは、高校を卒業して数年が過ぎた頃。素人の独学で作ったロボットのため、どこまでいけるかわからない。それでも、今までで一番の出来で、完成度に自分の中では満足していた。俺は持てる技術と知識を最大限のつぎ込んだロボットで、コンテストに挑んだ。その結果、俺は上位に入賞を果たした。その上、俺の実力を買ってくれた企業がスカウトしてくれたのだ。その企業はまだ創業したばかりの会社だったが、社長の人柄も良く、何より活気にあふれた魅力的な企業だ。俺は自分を評価してくれた会社に少しでも貢献しようと頑張って働いた。そんな中で、俺は会社で妻と出会い、関係を深め、結婚。小さな会社ということで、やらなければいけない業務も多く、毎日とても忙しかったが、妻のために、俺は張り切って仕事をこなした。会社は少しずつ、順調に成長していった。相変わらず、会社は社員一同。みんな仲が良く、雰囲気がいい。とてもいい雰囲気の中、仕事ができていることに、俺は満足していた。どうも、鈴木隆也です。よろしく。ある日、鈴木さんという若い男が入社してきた。いつも通り普通の新入社員かと思いきや、入社早々、部長に昇進するのだという。実はこの鈴木さんは、社長の甥っ子だった。社長のコネで、部長の席を用意してもらったようだ。自分よりかなり年下の上司ができたのは、内心複雑ではあったが、上の決めたことだ。なんとか割り切って、いつも通り仕事をしようと思う。ところが、鈴木さんという人は、なかなか問題のある人であった。コネとはいえ、すぐに部長職に抜擢されたのだから、少しは仕事のできる人間なのかと思っていたが、そんなことはなかった。なんなら、自分から積極的に動いて仕事を進めていこうという気持ちも、学ぼうという気持ちも全くなく、普通の新人よりも使えない。俺忙しいから、この仕事誰か片付けといて。誰が見ても、鈴木さんが忙しくないことは明らかだ。だが、鈴木さんは忙しいと言い張り、自分の仕事を人に押し付けてくる。押し付けられた人間は、自分が抱えている仕事に加えて、鈴木さんの仕事まで片付けなくてはいけない。彼が部長になったことで、周囲の負担ばかりが大きくなった。俺はさ、あの有名大学を出ててさ、社長は俺のことが可愛くて仕方ないんだよ。役職まで用意してくれるなんてさ。それどころか、口を開けば自分の学歴自慢や社長と仲がいいというアピールしかしない。俺を含め、周囲の人間は鈴木さんに対して不満が溜まっていくが、上司であるのに加えて、社長とのつながりもある人物。歯向かえば何をされるかわからない。みんなそんな恐怖心があり、不満があっても口に出せずにいた。しかし、やらなければいけない仕事が鈴木さんの存在によって増え、部内のメンバーはどんどん疲労がたまり、混乱していく。みんな、落ち着いて。とりあえず、みんなの仕事量を調整しよう。混乱したままじゃ、仕事がまともに進まない。そう思った俺は、ベテランという立場から、みんなをできる限りまとめながら仕事をすることにした。しかし鈴木さんは、
それが気に食わなかったようだ。じじいが出しゃばりやがって。そんなことを言っていたと、親しい同僚が教えてくれた。しかし、そんな文句を言われても困る、というのが正直なところだ。問題を起こしているのは鈴木さんだ。俺は会社のことを思って、できるだけみんなが快適に仕事ができるよう気を使っているだけ。鈴木さんは、どうやら俺が高卒という身分で、部内で頼りにされているという点が、尺に触るようなのだが、それが気に食わないなら、鈴木さんがもっと真面目に仕事をすればいいだけの話だ。昭和生まれのじじいがさ、そんな頑張っちゃって。しかし、鈴木さんが自分の態度を改めることはなかった。それどころか、はじめは陰口を叩くだけだったのが、いつの間にか直接、俺に嫌味を言ってくるようになった。まあ、年は言ってますが、会社のために頑張ってますよ。血の気の多い若者のたわごと。いちいち目くじらを立てて、ことを荒らげても何もいいことはない。そう思うようにして、俺は不快な気持ちを隠し、鈴木さんの発言を流している。しかし問題なのは、俺たちの同僚や後輩にも、昭和生まれが多いという点だ。これだから昭和生まれのじじいは使えねえ。鈴木さんがこんな暴言を言うのはいつものことだが、俺の周りにいる昭和生まれの人間たちは、聞いていてすごく不快な発言らしい。昭和生まれだからって何が悪いんだよ。若造が偉そうにしやがって。まあまあ、子供の言ってることだと思って流そうよ。光一さんにまたあんなひどいことを言うなんて、自分は許せませんよ。大丈夫。俺は怒ってないから。俺に吐かれた暴言に、俺よりも周囲の人間が腹を立ててしまっている。同僚も後輩も心ない発言をする鈴木さんに怒りが溜まっているのだ。食ってかかりそうになっている同僚や後輩を俺はその都度なだめているのだが、それにも正直疲れている。そもそも俺だって我慢できているだけで怒りは溜まり続けていた。そしてついに俺でももう我慢ができなくなってしまうような決定的な出来事が起こってしまった。俺は以前からロボットのプロジェクトに取り組んでいた。大学進学し、ロボットの勉強をしたかった俺にとって、このプロジェクトはとても大切なものだった。自分が先頭に立ち、積極的に取り組んできたもので、必ず成功させたいと思っている。このプロジェクトは、有名大卒のやつを新しく入れて進める。そんな話、聞いてません。俺の元にいきなりやってきた鈴木さんは、いきなりそんなことを言うものだから、俺は驚いて、思わず反論してしまう。しかも、今まで鈴木さんは、このプロジェクトに一切関わっていない。それなのに、突然そんな命令を下されても、おとなしく従うことはできない。昭和生まれのじじいがさ、ロボットなんて、そんなハイテクなもの作れるわけないじゃん。そんなことはありません。何を根拠に、そんなことを言うんですか。自分が頑張って進めてきたプロジェクトの邪魔をされると、さすがの俺だって反論もしたくなる。根拠って、年寄りはスマホだってまともに使えないじゃん。それは人それぞれでしょ。だいたいスマホ操作とこのプロジェクトは関係ありませんよ。ああ、もううるさいな。もうあんたはいらないの。じじいはクビ。嫌な笑みを浮かべて、鈴木さんはそう言った。は？首？そう。
だって、高卒のじじいより若い高学歴なやつを入れた方が会社のためっしょ。優秀なやつをこれから入れてくからさ、じじいは会社のためにやめて。今までたくさん嫌がらせや暴言は受けていたが、まさか自分の感情一つでここまでする人だとは思っていなかった。おそらくここで俺が何を言っても部長という権限を使い、俺が大事にしてきたこのプロジェクトを乗っ取るだろう。今までも鈴木さんの横暴さには散々迷惑をかけられてきた。ここまでされて、これ以上付き合っていくことはできない。わかりました。じゃあ俺は辞めさせてもらいますよ。俺は自分のデスクの引き出しからあらかじめ用意していた退職届を取り出し、その場に叩きつけた。鈴木さんからの嫌がらせや暴言は日々どんどん悪化してきていた。いずれ自分でも許容できなくなる時が来るのではないかと以前から思っていたのだ。それに加えて、実を言うと少し前からロボットを専門にしているベンチャー企業から誘いを受けていた。正直、願ってもない誘いであったのだが、今の会社には恩がある。非常に悩み、妻にも相談し、夫婦間で話し合いも行っていた。新しくできたばかりのベンチャー企業ということで、収入面でも不安があり、妻に苦労をかけるのでは、とも心配していたが、話を聞いた妻は、俺の好きなようにしたらいいと応援してくれた。それでも踏ん切りがつけられていなかったのだが、鈴木さんの首宣言は、俺の背中を押してくれたのだった。やっと、学歴のない無能な年寄りを追い出せたよ。ああ、よかった。これで俺も楽に仕事ができるわ。鈴木さんは嬉しそうにそう言うが、俺は鈴木さんに迷惑をかけられたことはあっても、迷惑をかけたことはないはずだ。言い返したくなったが、もうやめるし、鈴木さんに何を言っても無駄だろう。最後まで憎まれ口を叩く嫌な上司だった。お世話になりました。鈴木さんの発言はスルーし、挨拶をしてその場を去った。俺、会社を辞めることになったよ。今まで俺によくしてくれた同僚たちに、クビになり、会社を辞めることを報告する。え？お前辞めるのか？なんだって急に。同僚たちも何事かと驚いていたが、理由を話すと納得していた。俺たち、光一がいなくなったら先が不安だよ。俺と同様に、昭和生まれの同僚たちは、俺がいなくなることで、この先どうなるのかが不安なようだ。そこで俺は、ある提案をした。実は俺、転職するんだ。その転職先は、今、技術者が不足していて、少しでも多くの技術者が欲しいらしい。どうだ？俺と一緒に来ないか？転職先から俺は、他にいい技術者を知っていたら、紹介してほしいとも言われていた。おそらく、俺が話をすれば、同僚たちも一緒に雇ってくれるはずだ。俺の周囲の人間たちは、技術者として優秀な人たちだ。この先、俺がいなくなれば、きっと鈴木さんは、他の人間にターゲットを変えて嫌がらせをするだろう。鈴木さんの市場で優秀な技術者たちが潰されるのは見てられない。鈴木さんに潰されてしまうくらいなら、絶対に俺と一緒に転職をした方がいいと思った。同僚たちは少し考えていたが、すぐに気持ちが決まったようだ。
もう鈴木さんには付き合いきれん。俺たちも行くよ。同僚たちも鈴木さんに対し不信感と強い不満を持っていた。そのため、俺の誘いを了承してくれた。俺が辞めた翌日、同僚たちは会社に全員で辞表を提出した。会社の中ではちょっとした騒ぎになり、同僚たちは引き止められたらしい。しかし、同僚たちの意志は固く、引き止める上司たちも振り切り、会社を辞めてきたという。こうして俺を含め、辞めた全員がベンチャー企業で新しいスタートを切った。しかも、俺の技術は高く評価してもらえ、技術部門を引っ張っていってほしいと、重役待遇で迎えてくれた。こんなに素晴らしい待遇でいいのか、とためらってしまうほどだ。ああ、本当に仕事がしやすい。快適だ。わかるよ。ストレスの原因だった鈴木さんがいないだけで、本当に気持ちが楽になる。無駄な仕事が増えたりしないし、不快になる言葉を浴びせられることもない。それだけで快適に仕事ができると感動してしまう。俺たちは改めて、鈴木さんから日々ストレスを与えられていたのだと感じた。それに、転職先の会社は学歴で判断したりしない。ちゃんと個々の技術をしっかりと評価してくれる会社だった。俺たちは生き生きと仕事ができる喜びをかみしめていた。新しい職場で働き始めて数日後、俺の携帯に着信が入る。電話の相手を確認すると、鈴木さんだ。今さら辞めた俺に何の用なのだろうか。正直もう関わりたくないのだが、連絡を放置してしつこく着信が来てもめんどくさい。はい、もしもし？以前あんたがやってたプロジェクト、今すぐ出社して完成させろ。電話に出た俺にいきなり命令をしてくる。はい？俺はもう会社を辞めていますけど。有名大卒の新人さんにやってもらうって言ってましたよね。その人に頼めばいいじゃないですか。いや、それが、その新人文系で、ロボットの知識なんか全くなくて、プロジェクトが進まないんだよ。は？鈴木さんはかなり焦っているようで、俺に怒りをぶつけるように答えた。返す言葉が見つからなかった。あれだけ偉そうに言って俺を追い出しといて、新入社員がどんな人間かも分かっていないとは。きっと大学名だけで採用したのだろう。いくら学歴が良かったとしても、専門的な知識がない人間があの大きなプロジェクトを進められるわけがない。そんなこともわからない人間が部長という役職についていること自体大きな問題だろう。おい、聞いてるのか？早く会社に戻れ。あっけに取られて黙っていると、鈴木さんはせかすように怒鳴った。焦っているのは、このプロジェクトが前の会社にとって大きな意味を持っているからだろう。鈴木さんに取り上げられてしまったプロジェクトは、大手企業と取り組んで行われており、会社の今後を左右するレベルのものだ。鈴木さんもその重要性を理解していたからこそ、俺に難癖をつけてプロジェクトを取り上げたのだろう。おそらく鈴木さんの思惑は、俺からプロジェクトを取り上げ、高学歴の新人に完成させることで、手柄を自分のものにしよう、というものだったのだろう。しかし結局、鈴木さんの手には負えなくなり、俺にどうにかしろと言ってきたようだ。俺に対し、再三ひどい言葉を浴びせ、
自分の思い通りにしようと、俺を無理やり追い出したのは鈴木さんだ。自分がちょっと困ったら、戻ってこいだなんて、そんな無茶苦茶な話があっていいわけがない。それに、会社の人間じゃない相手に命令口調だなんて、常識にも欠ける。もしも俺が会社に戻り、俺がプロジェクトを完成させたとしても、その手柄を鈴木さんは独り占めにするだろう。今さら手を貸す理由が見つからない。あんたみたいな年寄り、再就職も決まってないで、家でゴロゴロしてるんだろ。早く来い。人のことを舐めすぎている。さすがに、鈴木さんの暴言にカチンと来てしまう。俺はもう違う会社に誘われて入社してるんですよ。え？そうなのか？それに、転職先の企業は俺の才能を認めてくれて、かなりいい待遇なんです。定年も近いおっさんが、そんな。定年も近いおっさんで悪かったですね。ですが、俺にはロボットに関する知識も技術も、それなりにあるんです。長年取り組んでいたからこそ。先ほどまでの口ぶりからも、まさか俺がこんなすぐに違う企業で働いているとは、想定していなかったようだ。返す言葉が見つからないらしく、鈴木さんは無言になってしまう。しかし、他の技術者たちも辞めてしまった今、鈴木さんが頼れるのは俺しかいないらしい。まあ、その辞めた技術者たちは、今も俺の近くで仕事をしているわけだが。いやー、今までちょっと冗談言って嫌な気持ちにさせたかもしれないけどさ、あんたの力が必要なんだよ。ね、頼むよ。先ほどまで高圧的だった鈴木さんが、俺にこびるように頼み込んでくる。鈴木さん的には、俺に対する今までの暴言は、ちょっとした冗談として片付けたいらしい。だが俺からすれば、冗談で片付けられるような言葉たちではない。人を年寄り扱いし、散々俺のことをバカにし、けなし続けてきた鈴木さん。あのひどい言葉の数々が冗談だと言うなら、それは鈴木さんの価値観が常識から著しく逸脱しているだけのこと。今までされたことを考えれば、俺が戻りたいと思うわけがない。いい機会だ。今までの気持ちを吐き出すように、俺は口を開いた。俺は絶対帰りませんし、手伝いませんよ。俺を辞めさせたのは、鈴木さんじゃないですか。自分の力で頑張ってくださいね。言いたいことを一気に口に出し、満足した俺は、鈴木さんとの電話を切った。また連絡が来ると面倒だったので、電話を切った後、すぐに鈴木さんの番号を着信拒否に設定。ふぅ。これでもう連絡も来ないだろう。もう関わることもないな。鈴木さんとの連絡手段もなくなった今、どこかすっきりとした気持ちだ。鈴木さんの電話から少し経過した頃、同僚との会話の中で鈴木さんの話が出た。鈴木さんの話聞いたか？鈴木さんの？何も聞いていなかった俺に同僚は話してくれた。鈴木さんは結局自分の力だけではプロジェクトを完成することができなかったようだ。それはそうだろう。一緒に仕事をしていた頃、鈴木さんの仕事ぶりを見ていたが、鈴木さんがあのプロジェクトを完成させるほどの力量を持っているとは思えなかった。結局その一大プロジェクトは、
これ以上進めることができないと判断され、中止になってしまったらしい。中止になっただけではなく、プロジェクトが中止になった賠償金を鈴木さんの会社が企業に支払うことになってしまった。かなり力を入れていたプロジェクトだっただけに、その賠償金額はかなりの額だったという。大きな損害によって前の会社の経営は一気に傾いてしまったらしい。もちろん、その原因となった鈴木さんは責任をかなり厳しく追及された。社長の甥っ子ではあったが、ここまで大きな事態になってしまっては、さすがの社長も鈴木さんをかばえなかったようだ。社長にもこっぴどく責められたと聞く。鈴木さんは懲戒解雇になったらしく、会社を去り、その後を知る者はいないようだ。その後、前の会社は立て直しを図ろうとしたようだが、俺と共に技術者は今の会社に転職してしまい、残されていない。技術者のいない状態では、新しい商品も開発できないし、既存製品の保守点検すら行えないという悲惨な状態になってしまったようだ。そのため、あっという間に倒産したということだった。長年、お世話になった会社がなくなってしまったことは残念でならないが、これも社長が身内びいきをしてしまったのだから仕方ないのかもしれない。それに俺は後ろばかりを見ていられない。俺たちが転職した会社は業績も右肩上がり。活躍の幅を広げているため、これからも成長が見込まれるだろう。最近は宇宙ビジネスにも進出しており、テレビで取り上げられた。今回の製品に関してですが、はい、その製品は、少し前に俺の開発した製品に関してテレビで取材を受けたりもした。あまり表に立ちたいタイプではないのだが、注目度が高く、メディアに出る回数も最近増えてきている。メディアでは一流の技術者なんてもてはやされているが、俺は俺の仕事をこなすだけだ。俺がメディアに出ることで、技術職に興味を持ってくれる人が増えたらいいな、と思いながら、今日も俺は新しい製品作りに精を出している。